シュ大会。大物を釣って誰よりも多くのポイントを獲得しよう。釣り大会スタート。 ZL、ZR で必殺技だ。ウルトラ必殺技獲得。ウルトラ必殺いける。よし、ウルトラ必殺大物ゲット。一歩リードだ。ウルトラ必殺技を獲得した。現在トップは大物ゲットだ。ポイントを獲得したぞ。よし、効いてるぞ。ウルトラ必殺技ウルトラ必殺効いてる。グレートクラスが接近中だ。ポイントを着実に増やしていこう。ウルトラ必殺技を獲得したぞ。よし、強ダメージ大物ゲットだ。ポイントを獲得したぞ。現在トップは2ポイント。ウルトラ必殺技を効いてるぞ。いけるいける。よし、ウルトラ1分経過。新しい大物が接近しているぞ。本当の戦いはここからだ。現在トップはプレイヤー4だ。ウルトラ必殺技獲得。ウルトラ必よし、ウルトラ必殺技獲得。ウルトラ必殺技を獲得したぞ。ウルトラ必殺いける。ウルトラ必殺技を横取りバトル発生。とにかく押しまくれ。諦めるな。とにかく大物を狙え。決着。プレイヤーに勝利。ウルトラ必殺技獲得。あと90秒。まだ1位はわからないぞ。よし、ウルトラ必殺技を獲得したぞ。超大物をゲットしたぞ。ポイント大量獲得だ。現在トップは5ポイント。なかなかのペースだ。よし、ウルトラいける。ウルトラ効いてる。超大物ゲット。ポイント大量獲得だぞ。大幅なリードだ。超大物ゲットだ。すごいぞ。ポイント大量獲得だ。とても強力な大物が接近しているぞ。ポイントを大量に獲得できるチャンスだ。ウルトラ必殺技を獲得した。よしよし、ウルトラ必殺技獲得だ。ウルトラ必殺技獲得。ウルトラよし、現在トップは8ポイント。効果ウルトラ必殺は超大物をゲットしたぞ。ポイント大量獲得だ。あと30秒。ラストスパートだ。よし、ウルトラ必殺技獲得だ。あと20秒だ。よ強ダメージ。よし、ウルトラ必殺技を獲得。あと15秒。10超大物ゲットだ。すごいぞ。ポイント大量獲得だ。4、3、2、1。諦めるな。最後のチャンスだ。この1匹が大会結果にどう響くか。強ダメージ。終了。結果発表。果たして1位は。君が1位だ。おめでとう。君こそがゴッドアングラーだ。